ちは、エスペランサ TV のナオミです。今回のエスペランサ TV は第205回目のエスペランサ TV です。それでは早速、先週末の振り返りのビデオをどうぞ。倒れそうな時、もう前に進めないって感じた時、諦めようと思った魂が選手のインタビューです。トップチーム8番のオルテガです。来週の日曜はトップチームの試合があります。皆さん応援しに来てください。その全社入る前の最後のリーグ戦なんで、みんなで全力で戦いたいと思います。で、今そのクラウドファンディングって言って、全社に向けての支援を募集しているところなので、皆さんできれば支援をお願いします。アンダー15の山川翔です。明日のテアトル戦では無失点に抑えて、点を取って、勝利して、その流れで、クラブユース優勝まで頑張りたいです。応援よろしくお願いします。 U15 の牛健太です。明日のテアトル戦ではたくさん点を決めて勝利に貢献して、神奈川制覇を目指して、関東でも勝ち進むように頑張るので、応援よろしくお願いします。エスペランサアンダー15の中田圭です。今回の次のダトル戦では自分自身ゴールを決めて勝利に貢献できるように頑張るので、応援よろしくお願いします。決まってね。スペイン語レッスンコーナー、イエーイ。今回のスペイン語レッスンコーナーはこちらです。汗かろ、暑いという意味です。とても暑いって言いたい時には、汗むちょかろ、むちょをつけるととてもという意味になります。皆さんぜひ使ってみてください。アルゼンチン研修の募集が始まっています。皆さんめっちゃ楽しいので、中1、中2の方はぜひ参加して、いい思い出を作って成長して帰ってきてください。今回のスペイン語TV はここまでです。皆さん最後まで見てくれてどうもありがとうございました。それではまた来週、バイバーイ。